皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、ウクライナ情勢を主軸にしながら国際情勢全般について気になるニュースを取り上げていきます。今回取り上げる主な話としては、まず第一に、インドとパキスタンとの間における戦闘が本格化しました。これに付随する話で、インド軍が保有するフランス製の戦闘機ラファールなどが撃墜されたという話が出ています。インドとパキスタン双方ともに自らの戦果を大きく発表していますから、不確定情報が多い中ではあるものの、ラファールの撃墜に関しては情報が集まっているのでご紹介しようと思います。続いてはウクライナ情勢。モスクワで行われる軍事パレードに向けて予行演習などが繰り返されていますが、ウクライナは遠距離ドローンによる攻撃を増加させています。それに伴ってロシアの旅客便などが麻痺状態に陥りました。最後にその他ドイツの話題などを取り上げておきましょう。最初に取り上げる話題は、インド・パキスタンとの間における戦闘、その関連ニュースです。インド軍は様々な国から兵器を導入しています。ロシアから兵器を買ったり、フランスから兵器を買ったり、そして国産兵器についても幅広く資金を投入して開発、配備を進めています。その中で今回話題になっているのが、パキスタン軍によるフランス製戦闘機ラファール撃墜の方です。パキスタン側はラファール3機、その他ロシア製の戦闘機スホーイ31機、ミグ29戦闘機1機を含むインド空軍計6機の戦闘機を撃墜したと主張しています。さすがに6機の戦闘機を撃墜したとなるとちょっと疑わしいほどの数です。こちらの映像はそのうちの1機についての関連映像。撃墜された周辺には戦闘機の部品が様々散らばっています。その中の一つ注目されているのが左の写真、エンジンノズルです。右の写真がラファールのエンジンノズルで、おそらくこれは同一のものだろうと見られています。そのため、6機の戦闘機を落としたという話については、さすがに課題ではないかという指摘はあるものの、最低でも1機は戦闘機が撃墜したものと見られています。一般的にインド軍とパキスタン軍では、軍事力においては質量ともにインド側が優勢だと考えられています。しかし、今回、インド空軍の戦闘機が撃墜された背景として、中国製兵器が戦闘の一場面においては優勢を確保したと見られています。使用された兵器として言われているのが、中国製の長射程空対空ミサイル PL-15 です。中国軍が使うものについては、射程が200キロ、マッハ4、撃ちっぱなし型で、一度相手を確定させた状態で撃ち込めば、あとは戦闘機が離脱することができます。パキスタンに販売されていたミサイルは、輸出仕様の性能を下げたもの PL-15E だと見られていますが、それでも射程は145キロあります。インド空軍はステルス戦闘機を持っていませんので、長射程のミサイルで捕捉された場合においては、逃れることができないかもしれないというわけです。戦闘機対戦闘機の戦いにおいては、どちらの方がより長い射程のミサイルを保有し、相手から反撃されない距離から攻撃するかにかかっています。地上戦闘においては、質量ともにインド軍の方が優勢なのですが、今のように本格的な地上戦を行わない状態であれば、パキスタンはまだこの先も戦闘機を撃墜できるかもしれません。そしてこのような中国製のミサイルが実戦で使用されることは、当然その情報について中国本土に提供されることでしょう。中国製の長射程空対空ミサイルは日本の自衛隊にとっても脅威であり、このような戦場での出来事は全く他人事というわけではありません。続いてウクライナ情勢。ウクライナ軍の遠距離ドローンによる攻撃が集中的に行われています。キーウポストの記事より、ロシアの軍事機構が攻撃を受ける。サランスクとトゥーラの兵器工場と空軍基地が攻撃される。ウクライナ軍のドローンはサランスクとトゥーラにあるロシアの主要防衛施設を攻撃し、ウクライナとの戦争で使用された爆撃機、ミサイル、戦闘機が駐留する2つの空軍基地を攻撃した。ウクライナ側の発表によると、先進的な兵器や軍事技術を開発している企業を含むロシアの複数の戦略的防衛産業施設を攻撃したという。また、ロシアの2つの飛行場も攻撃対象となった。大型の爆撃機と長射程の巡航ミサイルなどの保管庫として利用されている基地も攻撃を受けた。また、モスクワ近郊の空軍基地も攻撃を受けた。同基地は
スホイ27とミグ29戦闘機を配備している。また、ウクライナから 550km 以上離れたサランスクではロシアの防衛産業の主要部品であり、現代の軍事通信につながる光ファイバーシステムを製造する工場がドローン攻撃を受けた。この工場はロシア軍向けのケーブルや通信システムの製造を専門としており、光ファイバーリンクを介して運用されるドローン用のものも含まれていると述べた。攻撃を受けたとされる工場から上がる黒煙の様子がこちら。この工場に対する攻撃は実はちょっと重要です。というのも、前線で使われる小型ドローンなのですが、電子妨害によって目的を果たすことなく使い物にならなくなるものもたくさんあります。そうした問題を解決するために5キロ、10キロという非常に長い距離、光ファイバーでつないだまま攻撃に使用されるドローンが今は多くなっています。無線が妨害されるのであれば、有線のまま使用するというわけです。この光ファイバーの製造工場といったものがロシアに各地にあるわけではなく、今回攻撃された工場がまさに唯一の製造拠点だというのです。現在、プーチン大統領はモスクワで行われる軍事パレード用に防空部隊は首都近郊に集めていることでしょう。そうした隙を狙っての軍需工場に対する攻撃だと見られます。一方でドローンによる攻撃が多発することにより、ロシア上空の空の便は大混乱に陥っています。同じくキーウポストの記事より、ロシア上空で大混乱、ドローン攻撃で空港が麻痺、500便以上欠航、数千人が足止め。ロシアの主要航空会社アエロフロートはモスクワ発着の少なくとも106便を欠航とし、さらに140便以上が遅延した。ドローンによる脅威の波により、モスクワや他の都市の空港が一夜にして大規模閉鎖となり、ロシア全土で数百便が欠航または遅延した。混乱はロシアの航空交通網に急速に波及した。旅客機の発着が次々と見合わせとなり、空港には行き場を失った人たちが待ち疲れて寝転んでいる様子なども投稿されています。一番大きな影響を受けたのはモスクワなわけですが、モスクワに行き帰りする空港においても旅客機が足止めを食いました。こちらの映像はサンクトペテルブルクの滑走路の様子です。行き場を失ったために滑走路に旅客機が溢れ返っています。そして同時に起こっている混乱がインターネット網の遮断です。モスクワタイムズの記事より、ウクライナの無人機攻撃により、ロシアの数十の都市でインターネットが遮断される。ロシア中部地域の人口密集地域、数十カ所に対するウクライナの無人機による大規模な攻撃を背景に、インターネット障害が続いている。対ドイツ戦の戦勝記念日パレードのリハーサルのため、サンクトペテルブルクとモスクワはインターネット遮断がもともと始まっていました。これに加えて、周辺各州にある少なくとも30の都市と町が影響を受けていると報じられています。さらに、ウクライナ軍のドローン攻撃を受けたサランスクの工場周辺では、インターネットはほぼ完全に遮断されたと発表されました。これは被害情報などがインターネットに投稿されるのを当局が恐れているからではないかとも言われています。インターネットの遮断が行われた地域においては、決済端末、公共交通機関の認証機、電子掲示板、ATM、配達サービスなどが機能を停止しました。こうした情報統制を目的としたインターネット遮断については、5月9日の軍事パレードが終わるまでは、当局が規制を実施し続ける可能性が指摘されています。こうした活動を通して、ロシア当局は、テレビから発信する情報をもとにして、ウクライナ軍の攻撃をまるでなかったことにでもしたいのでしょう。続いて、前回の解説動画において、ドイツの政治的な混乱について紹介しました。その続報が入っています。ロイター通信より、ドイツ首相にメルス氏、1回目投票で決まらず、政権不安定との声も。ドイツの連邦議会は首相指名選挙の2回目の投票を行い、保守系キリスト教民主同盟党首のメルス氏を首相に選出した。メルス氏は2回目の投票で絶対多数に必要な票数を9票上回った。第1回投票で獲得したのは310票にとどまり、指名に必要な過半数を得られなかった。連立与党の議員のうち、少なくとも18人が支持を見送ったと見られている。1回目の投票で首相を選出できなかったのは戦後のドイツで初めて。政治アナリストらは造反者が出たことにより連立与党間の間で不信感が高まる可能性が高く、ヨーロッパでドイツの強力なリーダーシップが必要とされている時に連立政権が不安定になるとの見方を示している。正式にドイツの首相となったメルス氏、ウクライナ支援には少なくとも前首相よりも積極的であり、
巡航ミサイルタウルスの供与などについても前向きな話をしています。そして安全保障問題に対しても従来よりもかなり前向きで予算の拡充などのために憲法改正も実施しました。しかし、首相になるにあたって連立与党の中から造反者が出たというのは、非常に不安な第一歩となりました。この後ドイツがどれだけウクライナ支援を実施してくれるかが今後の情勢にもかなり影響を与えます。ちなみに、ロシアの戦時経済を支えているのはエネルギー資源の輸出。そこから得られた収益を元にして、ロシア国内での徴兵を進めています。その輸出しているエネルギー資源、2022年以降順次減らしてはいるものの、まだまだヨーロッパでも購入している国々はあります。共同通信の記事より EU、ロシア産ガスを2027年停止、依存脱却、アメリカ産拡大検討。EU 欧州委員会は2027年末までにロシア産ガスの輸入を段階的に停止する計画を公表した。原油や石炭に続き、依存度が高いガスの輸入を削減し、化石燃料のロシア依存からの脱却を目指す。ウクライナ侵攻を続けるロシアの戦費調達に打撃を与える。EU はトランプ政権との貿易摩擦の緩和も狙い、アメリカ産の液化天然ガスの購入拡大を検討している。ロシア産からアメリカ産への置き換えなどでエネルギー安全保障も強化する。フォンデアライエン欧州委員長は、我々は敵対する勢力にはエネルギー資源をもう依存しないと述べ、輸入削減に向けた工程表を5月に発表すると予告していた。ヨーロッパ各国は長年、ロシアの脅威といったものをさほど感じていませんでした。そのため、ヨーロッパ各国そのほとんどが、軍事予算については横ばいかもしくは減らすところもあり、全体傾向としては軍縮が進んでいました。そしてエネルギー資源について言っても、ロシアに非常に依存した状態が続いていました。ガスのパイプラインをつないで、非常に大量の天然ガスなどを購入し続けてきたわけです。今回発表された計画においても、ロシアからのエネルギー資源の輸入について完全に途絶されるのはまだ先の話です。しかし、ようやくその見通しが立っただけでも、これを良しとするべきでしょう。本来であればもっともっと前からこのような動きは強めるべきでしたが、パイプラインでの輸入に頼っていた国々においては、液化天然ガスの輸入するための施設がないようなところもあり、さらには前バイデン政権ではアメリカ国内におけるエネルギー資源開発も環境問題対応でそれほど積極的なわけではありませんでした。液化天然ガスの輸入のための施設の整備やトランプ政権が掘って掘りまくれという開発積極化に転向していることで、ロシアからのエネルギー依存脱却がようやく実現しそうです。インド・パキスタン間における戦いがこの後激化するかどうかは、双方の政府首脳同士における外交がどのように展開するかも状況を左右しますし、もしかしたらそうした上の話とはまた別に現場にいる両軍の戦いが激化することによって無秩序な展開へと発展するかもしれません。どちらも核兵器を保有している国だけに事態のコントロールがなされるのか、それとも無秩序に戦線が拡大するのか、その状況の推移にはまだまだ注意を向けるべきでしょう。一方でアメリカからの軍事支援がかなり縮小した状態になっているウクライナは、それでもなおロシアとの戦いが継続できています。あとはどれだけヨーロッパ側からの支援が増加するかに今後の展開もかかっています。ドイツの新政権発足はかなり不安な第一歩だったものの、混乱が長引かなかったというのは胸をなで下ろすような一面でした。というわけで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともこの機会にチャンネル登録よろしくお願いします。そして情報の整理整頓に役立ったなと思われる方は他の方にお勧めしたりスーパーチャットのご利用も検討してください。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。